おはよう。おはよう。今日は寒いな。煙たいし。参った。あ、朝のコーヒー。な、いっぱい飲もう。やっぱり焚き火ええな。年寄りは朝の焚き火やな。夜は寝るもんや。朝早いから焚き火して暖とってできる。寒いわ。今日は寒い。今日はすごい寒い。参った。ああ、ちょっとコーヒーでも飲ませてもらおうわ。この煙たいけど中腹のひとときがいいな。幸せやな。ちょっと曇りやな。朝8時ちょっと弱ります。うまいわ。めっちゃうまい。おいしい。焙煎してクラッシュしてドリップして薪ストーブで薪七輪で飲むコーヒーは世界一幸せ。ご機嫌や。最高。ああ、今日は火曜日か。当たり前やな。道の駅でも行って野菜でも買おうか。うこっけど。ああ、お前長いの断る。ありがとう。また。